こんにちは。天馬アカデミー堀秀夫です。今日はですね、アマゾン輸出で法人を取り組む、その法人はね、必要な人と不要な人がいます。で、法人を作るメリットとデメリット、その辺をですね、ちょっと整理してみたいと思います。まず法人設立のメリットは訴訟リスクの限定、これが一番大きいですね。売ったもので人が死んじゃったと言った時ね、法人で売ってれば、返しきれない、保証をしなきゃいけないんだったら、法人を、諦めれば済むと。例えが例えなんで諦めれば済むということじゃないですけどね。ただ法的にはそうなってます。一方、個人でやってた場合、生きてる限り、いつまでも賠償の請求は来ます。例えが死んじゃったってのは良くないですね。損をしたとやって、裁判に負けちゃった場合にしましょうかね。そういう時に、法人の資産に限定されるか、法人を諦めちゃえば自分の資産は傷まないか、あるいは、自分の、ね、個人でやってれば自分の資産を全部、保証に当てなきゃいけないと、その違いがあります。それと社会的信用、社会的信用って言ってもね、なんじゃそらって感じなんですけど、飲み屋に行ってね、女の子にモテるってこともそうですし、あるいは、問屋とかから仕入れるときね、これはでもね、海外法人はちょっと仕入れるのはあんま役立たないかもしれませんけど、法人持ってないと取引しないって卸、なんかは結構多いです。卸とかメーカーは多いです。それからデメリット、これはもう金がかかるというのが一番ですね。一番ですね、他には多分ないですね。そんなわけで、法人不要なパターンっていうのは、資産がない人が無理に作ることはないと。資産もお金もないなら無理に作る必要はないです。一方、法人があった方がいいパターンは、もともとね、お金がある方は、法人を作らないのは危険です。ましてね、私が教えているのはアマゾン輸出。世界一訴訟の多い、というか、世界中の訴訟の 90% を起こしているアメリカに物を売ろうって話ですから、日本じゃ考えられないリスクが起こることも多いです。で、商品なんかでね、リスクのある商品はできるだけ副業の方は避けましょうって言ってますけど、ある程度売り上げが増えてきて、月100万以上稼ぐことになってくるとですね、やっぱ取引が多くなればそれだけリスクも増えます。儲かってんなら、はっきり言って法人は作った方がいいです。あと、借金をするのに抵抗がないならですね、法人を作らないと損です。今日本はね、お金がジャブジャブ余ってますんで、法人を作って、商売をするのにお金を借りるという取り組みをやった場合は、今までにないぐらい借りやすくなってます。あと、将来アメリカとかオーストラリアで暮らしたいというならですね、法人があった方が便利です。法人を使ってビザを取るってこともありますし、法人で収入があれば、ビザなしでも観光で入ってね、生活費に困らないというような仕組みも作ることができます。あと、そもそものね、Amazon で複数アカウントを作るには、法人を使うのが便利というのがあります。で、今まではアメリカ法人作ったら銀行口座とかでね、渡米しなきゃいけないとかそういうのがありました。オーストラリアも一緒ですね。ただ、アメリカ法人作って銀行口座なしで、ワールドファーストの口座作っちゃえば渡米の必要もないです。そういうので、ぐっと作りやすかっていうか、取り組みやすくなりましたね。あと、オーストラリア法人は、同じくワールドファースト使ってもいいですし、あるいは、私が口座を作ってそれを、お貸しすると。オーストラリア法人を作って、私が、口座も作って、そのオーストラリア法人ごとお貸しするということも可能です。そんなわけで、複数アカウントを持つ方法としてですね、家族でリスクヘッジ、アメリカ法人を作ってリスクヘッジ、オーストラリア法人を作ってリスクヘッジ、日本法人を作ってリスクヘッジ、いろいろありますけど、何しろ、ある程度取引増えてきて、そして今ね、始めた中国商品なんかは、気づかずに、商標違反とかね、あるいは、特許違反の商品、何しろ中国という国が特許だの商標だの気にしないで商品作ってますんでね、それをチェックして、で全く違反してない商品だけを扱うと。そしてなおかつ売上を上げていくと。無理です。もう多少の、リスクは動かしてるならもう承知の上でやってってリスクを限定させていった方がいいです。で、売上を、少なくしてね、まずアカウントを育てるのに中国商品を使うと。
まあ、その程度なら全然ね、ここまで考える必要ないですけど、やっぱり、月30万を超えて儲けていくという場合には、この法人っていうのは、一度検討した方がいいです。何しろね、今、法人どこの国も作りやすくなりましたし、アメリカ法人、オーストラリア法人なんかも、ワールドファーストの、利用によって、ぐっと使いやすくなりましたんで、実はお金はあるんですと、ね、法人どうしたらいいですねって方はお気軽にご相談ください。私もどうしようかなと思って結構調べましたんでね、この辺は詳しくお答えすることができます。以上、天板アカデミー、堀秀夫でした。